夏のインターハイを終えた僕たち総北高校自転車競技部は、秋から始まる連戦に備えて2泊3日の合宿をしています。ああ、なんやですかし、もう一遍言ってみ。お前のダウンヒルはこの程度かと聞いたんだ、ナルコ。なわけないやろ。あの、二人とも喧嘩は良くないと思う。お前は黙ってろ。そこまで言うなら、ワイの実力見せたるわ。置いてきぼりにされても泣くんやないで。できるものならやってみろ。軽く流すだけだって言ってたのに。けど、この先は上りだ。ここで頑張れば追いつける。上りであっという間に抜かれた。いったたたたた。君、大丈夫？この人、足が。ああ、驚かせちゃったかな。僕は川本翔太、パラリンピックの自転車競技日本代表なんだ。パラリンピック？小野田坂道君か。インターハイで優勝なんてすごいじゃないか。いえ。パラサイクリングを見るのは初めて。パラサイクリングですか？うん、僕のように障害のある選手が走る自転車競技のことだよ。興味？種目はトラックとロードに大別されてて、使用する自転車にもいくつか種類があるんだ。体幹に障害がある選手が使う三輪自転車、下肢に障害がある選手が乗るハンドバイク、視覚障害の選手は健常者と協力して走らせる二人乗りの自転車、そして僕みたいに身体機能の一部を失った選手は普通の自転車で走るんだ。全然知らなかった。あの、なんだい？どうして片足でそんなに綺麗なペダリングができるんですか？どうしてって言われてもな。僕の場合、生まれてすぐに足を失ってるから、両足でペダルを踏むのが想像できないんだよね。子供の頃からこうやって自転車に乗ってきたんだ。僕にとってはこれが自然なんだよ。って言ってもピンとこないか。じゃあ確かめてみる。コースはあと半分残ってる。どっちが先にゴールするか勝負だ。ほら、置いていくぞ。はい。この人、やっぱり速い。踏み込む力が半端なく強い。それにペダリングが綺麗だ。すごいバランス感覚だ。離される。本気で回さないと。やるね。けど負けないよ。お？お、来た来た。小野田君、なんや、えらい気合い入っとんな。一緒に走ってるのは誰だ？さあ、けど。あれは本気の勝負だ。ここからゴールラインまでは緩やかな下り、片足のハンデは小さい。それに何と言っても僕はゴールスプリントが好きなんだ。到着かな。そうですね。ありがとうございます、川本さん。楽しかったです。こちらこそ、本気で勝負してくれて嬉しかったよ。やっぱり自転車ってすごいですね。自転車に乗っていれば誰とでもこうして楽しめるんですね。そうだね。自転車は僕の可能性を広げてくれたすごい乗り物だよ。でも同着のままってのは気持ち悪いな。どうだい、もう一周。喜んで。おいおい、何面白そうなことやってんねん。俺たちも混ぜてもらうぜ。手加減はいらんのやろ。カウントダウン、いくぞ。3、2、1。あなたのヒーローは誰ですか？